そうねやな。緑がまだあるの。ね、これ乗せたらもう。行かれへんな。行かれへんやん。荷物がね乗らないんです。
誰も入ってらへん。また後で食べてください。
とこで燃やした木のとこで燃やした海のとこで燃やした玉ねぎが飛んでいった水入れな玉ねぎちゃう玉ねぎちゃう一回だけ滑るの？ちょっとだけ待って。ちょっと時間が経ったので混ぜておきましょう。よいしょ。よいしょ。見てなはるね。いただきますしてからよ。いっせーのせ。いただきます。ペロンとつけて食べる。おいしい。とてもペロンとつけて食べる。おいしいです。よかったです。おいしいかい。